下って大木に成長し、両手を合わすようにして太陽に遠ざかりかける無限の生命が開花する聖地に向かってひたすら巡礼を続ける。まばたき。やがて分かるのだ。まばたき。触れようとしているのだ。なぜ物を置こうとしているのか。なぜ物なのか。変化はそうではない。この世界に人の力を加えることが物を作るという意味だというのなら、私は作らない。そしてそこにいて私は泣いた。ここにはもうすでに空間があるというのだ。果ての一つなり、月の下なり、七つ森の果ての一つなり。巡り終わりてまこと明るし。それは伸び縮みします。時間です。それは対岸です。時間です。それはあります。時間です。それはさっきです。時間です。もう通り過ぎました。今はそういう時間なんです。時間です。10時18分です。時間です。10時18分です。今はそういう時間です。みんな通り過ぎます。もう何度でも迎えている時間です。返した時時間なんです。そういう瞬間です。時間なんです。そこにあなたがいました。ここにあなたがいました。時間がある。時間です。10時19分です。時間なんです。だけど言われてるんです。あなたはバカだって言われてるんです。あなたはバカだって言われてるんです。時間です。だからどこかで雫です。雨どいからこぼれ落ちます。確かにそれは雫です。それは確かに雫です。それじゃあ時間は雫です。だからどこかで雨が降ります。あなたが泣いた時には雨が降ります。それは確かにあったのです。そこにいて私は泣いた。ここにもアラベスクの飾り道、羽虫の死骸、1位の枯れ葉、真珠川道。